私の名前は菅原良平。50代前半になる病院勤務の医師で、結婚して10年ほど経つ妻の里美と中学生の息子との3人家族です。父も医師をしており、実家はそれなりに裕福でした。私は昔から勉強もできて、いい大学に入り、ありがたいことにたくさんの縁談が舞い込んできました。しかし、大学時代から付き合っていた妻が妊娠し、それほど愛していたわけではありませんでしたが、今の妻と結婚することになりました。妻は私と違って社交的で、大学時代から友達がたくさんいて大勢で遊んでいました。一方、私はどちらかというと友達も少なく、いつも少人数で過ごしていました。大学卒業後は、私は研修医として病院に入り、妻は中小企業に勤めていました。あまりにも不釣り合いだと両親が妻のことをけなすので、私は何度も話し合いを重ね、妻のいいところを両親に伝えました。月日が経つと、両親もだんだんと妻のことを受け入れてきました。しかし、今度は妻の態度が悪くなり、ずうずうしくなってきたのです。息子が欲しいと言っているものがあるので、買ってください、家を建てるのでお金を出してください、というふうなのですが、両親も年を取り、妻にあまり言い返す気にならないようで、妻の言うことは話半分で聞いているようでした。私が何年もかけて妻のことを認めさせてきたのに、妻の言動のせいで全て台無しです。そして問題はまだあります。義理の実家のことなのですが、妻と付き合っていた頃は兄弟の話は聞いたことがなかったのです。しかし、実は妻の下に3人もの弟がいることが判明したのです。妻の弟たちは警察のお世話になったりしていて、3人ともかなりの問題児でした。妻の弟たちが問題を起こした時に、連絡が来るのはいつも私のところでした。私が仕事を終えてクタクタになりながら家に帰ると、妻が、三男が問題を起こしてお金が必要なんだけどどうしよう、と話すこともありました。義理の両親も私のお金を当てにしているらしく、家族になったんだから助け合っていくものだろう、と私にお金を出すよう言ってくるのです。医師なのでそれなりに収入はあるものの、息子の生活費や老後の資金を貯めようとしていたのに、全く貯金ができませんでした。妻と義理の両親は私のことを完全に ATM 扱いしてきたのです。そして妻は結婚して3年ほど家事に育児に奮闘してくれたのですが、ここ最近は家事もろくにせず、食事は自分と息子の分だけ作って、私の食事はありません。こうなった原因はわかりませんが、妻は私と少しずつ距離を置き始めたのです。私は幸せな家庭を築きたいと思っていたので、妻と話そうとしましたが、二言ほど話すと、妻はすぐに自室にこもってしまいます。そんな生活の中、私の癒しは息子だけでした。私はもう妻にも義理の実家にも我慢の限界だったのです。ある日、仕事中に体調を崩してしまい、早退して家に帰ると、息子は塾でいないものの、妻の姿もありませんでした。買い物にでも行っているのだろうか、と思っていると、妻が帰ってきました。私は、お帰り、どこか行っていたのか、と妻に話しかけると、妻はゴルフウェアに身を包んでいました。妻は、お帰り、今日は早かったのね。院長夫人とゴルフに行っていたの、と言うなり、汗かいたしお風呂に入ってくるわ、と言いながら風呂場へ行こうとしました。私は妻に、すまない、体調が良くないんだ、おかゆか何か作ってくれるとありがたいんだが、と言いました。妻はため息をつきながら、はあ、具合が悪いなら早く寝れば、病院に勤めてるんだったら見てもらったらよかったじゃない、と私の方に見向きもせずに風呂場に行ってしまいました。
その瞬間、私は今まで我慢していた糸が切れて、なぜこんなに我慢しながらこいつのために頑張っているんだと思い、もう妻には干渉しないと割り切ることにしました。しかし数日後、また事件が起こったのです。なんと、妻が私には黙って、義理の実家の新しい家のローンを私の名義で組んでいたのです。妻は、私が老後穏やかに暮らしたいと思い購入していた土地を担保にし、融資を受け、義理の両親にお金を渡したというのです。さすがの私も激怒し、妻に詰め寄ると、妻は謝るどころか、何よ、お金はたくさんあるんだからこれぐらいいいじゃない。と、逆に開き直った態度を見せたのです。私はもう我慢の限界で、別居する。と妻に言いました。妻は私を引き止めようともせず、別居は別にいいけど、離婚はしないからね。息子の生活費もちゃんと払ってよね。と言ってくる始末でした。私は呆れて何も言えず、荷物をまとめていると、息子が私のところに来て、お父さん、出て行っちゃうの?と、寂しそうな顔をするので、ごめんね、でも会いに来るから、と伝えました。そして私は、勤務先の近くのアパートを借り、一人暮らしを始めました。毎日息子に会えないことは寂しかったのですが、妻が同じ空間にいないというだけで、私は気持ちがかなり楽になりました。しかし、妻からたびたび、今日、息子のご飯よろしく、と連絡が入るので、家に帰っては家事などをするという生活が一年ほど続きました。別居しても私の思いは変わらず、妻に対しては何の情も湧いてきません。離婚したいと思いましたが、息子のことが心配でまだ踏み出せずにいました。息子は多感な年頃で、両親が離婚したらどう思うだろう、ということばかり私は考えていました。そんな時、妻から、話があるから喫茶店に来て、と呼び出され、なぜ家で話さないのかと若干の疑問を抱きながら、約束の喫茶店に行きました。すると、妻は会うなり、書類の入った封筒を私に渡してきました。私は、その封筒を見た瞬間ゾッとして、これは、離婚届か?と妻に聞くと、ええ、そうよ。記入よろしくね。と、妻は淡々と言いました。私も、いつかは切り出そうと思っていたので、離婚はいいものの、息子のことが気がかりだったので、私はいいが、子供はどうする?こういう時は、母親が一緒の方がいいと聞くが、と言うと、妻は、子供は私が引き取るから、あなたは養育費を払ってよね。あと、慰謝料も。と言いました。私は、慰謝料?どうしてだ?と妻に聞くと、あなたとの生活が大変だったからに決まっているじゃない。と妻は言いました。私は内心、何を言い出すんだと怒り心頭でした。確かに、仕事はシフトも不定期で、それなりに迷惑をかけたかもしれませんが、慰謝料を請求されるほど妻に大変な思いをさせた覚えはありません。結局お金か。と私は心底呆れて、少し考えたいから持ち帰る。と言ってその場を後にしました。そして後日、義理の両親に離婚する旨を伝えに行くと、考え直してはくれないか。君が出ていくと言い出したと娘から聞いたのだが、と義父は言いました。妻は義理の両親に、私の都合で家を出て行って、私が離婚をしたいようだと伝えたようでした。私はその事実に驚きを隠せず、また改めてお話に参ります、と言い残し、義理の実家を後にしました。私はもう妻に呆れ果ててしまい、何も言葉が出てきませんでした。それから1ヶ月ほど経ったある日、私は夜勤は滅多にないのですが、その日は当直の先生が来られなくなったため、私が夜勤に入ることになりました。そして深夜1時に患者が緊急搬送されてきました。患者に意識はありますが、片腕の損傷が激しく、
早く処置をしないと障害が残る恐れがありました。各自、処置の準備をして、私は患者の様子を見に行きました。そこには、全身をブランドでまとった女性が、痛い、と泣き叫んでいました。女性は出血量が多く、すぐに処置をしないといけない状態でしたが、女性が頑なに服を着ることを拒否しているということでした。私は参ったな、と思いながら女性に近づき、顔をうずめて苦しんでいる女性に、聞こえますか？私が担当の医師です。すぐに状態を見せていただかないと危険です。怪我がひどいので、服を着らせていただきたいのです。と話しかけました。女性は急にビクッとして、今すぐ他の病院へ行きなさい。早くしなさいよ。と暴れ出しました。これ以上待つのは危険だと判断した私は、後で請求していただいて構いません。服を切りますよ。と言い、みんなで女性を押さえつけながら服を切りました。女性は、やめて、見ないでってば。と言いながら暴れています。服を切り、肩のところに、H、ハート、M というタトゥーが入っているのが見えた瞬間、女性の顔が見えました。なんと、その女性は妻だったのです。そして私は、妻が不倫しているのだと一瞬にして理解しました。M は妻のアルファベットですが、H というのは私ではありません。しかし、そんなことを考えている時間はありませんでした。妻はまだ暴れていたので、落ち着いてください。今すぐに処置をしないと、あなたの腕に一生障害が残ってしまう可能性があります。それでもいいんですか？と私が叱ると、さすがに妻はおとなしくなり、処置を受けました。手術は無事に成功し、妻の腕には障害が残らないはずです。私は入院している妻の元へ行き、離婚したいと言い出したのはそれが原因か、すべて話してくれ、と言うと、妻は下を向いて黙ったままでした。お母さんたちには離婚を私のせいだと伝えているようだけど、誤解を解きたいんだ、話してくれ、と続けると、妻は両親には言わないで、と言い、ぽつりぽつりと話し始めました。結婚して6年ほど経った時、たまたま街で大学時代の私と妻の共通の友人と再会し、その時一緒にいた実業家と知り合ったらしいのです。そこで妻と実業家は意気投合し、その後友達として何度か食事に行く程度でしたが、ある日を境に男女の一線を越えてしまい、そこからはすっかり虜になってしまったそうです。そして今から半年ほど前、実業家の男から、お揃いでタトゥーを入れよう。お前が入れてくれたら、俺も離婚するかもしれない。と言われ、妻は最初は断ったものの、結局流されてタトゥーを入れてしまったそうです。私は話を聞きながら、もはやため息しか出ませんでした。私は、とりあえず、私から慰謝料取れるなんて思えないでくれよ。むしろ君に慰謝料を請求する。と妻に言い、その場を後にしました。そして後日、義理の実家へ行き、病室での妻との会話を録音したものを義理の両親に聞いてもらいました。まさか娘が不倫していたなんて知らない義理の両親は、顔面蒼白で私に謝罪をしました。しかし、離婚は待ってくれないか。困った時はお互い様だろう。と義父に言われ、では、私が困った時は何かしてくれましたか？妻同様、私のことを ATM としか見ていないようですね。あなたたちのローンは私には関係なくなりますので、文句なら勝手にローンを組んだ妻に言ってください。離婚しますので、もう私は当てにしないでもらえますか？と、私は一息に言い切り、足早に義理の実家を出ました。溜め込んでいた文句をようやく言えた私はすっきりして、その足で友人のもとへ行きました。義理の両親と同様に、友人にも録音した音声を聞いてもらうと、
俺の友人と関係を持っていたのか。嘘だろ。まさかあの二人がそんな関係になるなんて。決して合わせたわけじゃないんだ。本当にすまない。と愕然としていましたが、私は、いいんだ。お前は何も悪くない。と友人をなだめました。そして私は友人に実業家の電話番号を聞き、もしもし、あなたが不倫している女の夫ですけど、覚悟しておいてくださいね。と言うと、電話を切られてしまいました。少しすると実業家から、このことは家族には言わないでくれ。もし言えば訴える。という内容のメールが届きました。私は、もちろん妻も実業家も許すつもりはありません。それから私は弁護士に依頼し、妻とは正式に離婚が成立しました。そして、元妻に慰謝料を請求し、実業家の家に内容証明を送り、慰謝料を支払ってもらうことになりました。実業家は、訴えるからな、と息巻いていましたが、実業家に味方する弁護士は誰一人いませんでした。そして、息子は私と暮らしたいと言ってくれたので、息子と二人で生活することになりました。男同士なので、息子も私と一緒の方が気が楽なのでしょう。息子は家事を積極的にしてくれるので、私はとても助かっています。元妻はというと、慰謝料と養育費を払うために、朝から晩まで働き詰めだそうで、問題児の弟の後始末をしながら必死に働いています。そのせいで、自分に使えるお金と時間がなく、一気に吹き込んだそうです。実業家は、奥さんから離婚を切り出され、離婚裁判の真っ最中です。経営していた会社も倒産して、今や借金地獄になっているそうです。実業家は奥さんに不倫を知られてから、元妻のことは切り離したそうで、元妻は実業家と連絡が取れないことに激怒し、何度か警察沙汰になったようです。私はこれから息子のためにしっかりと働いて、この平穏な生活